山田です。みんなカメラ戻ってきた。よかった。見つかりました。いや、機材っつうのはやっぱね、大事にしなきゃいけないんだったらなくすなんて話なんですけども、やっぱさ、その僕が今これ撮ってるこのカメラと、これね、これが今僕の、まあ、メインのさ、機材なわけですよ。まあ、それ以外にも、例えば、まあ、マイクがあったりだとか、あとは照明があったりだとか、そういうのもあるけどさ、やっぱ今、一番ね、これが、もう、屋外でね、撮影するときのもうメインだったんですよ。この子とパーツ込みでさ、もう、まあまあな金額するから、やっと帰ってきました。よかったです。本当に使ってよかった。っていうのを動画の中でね、説明してなかったんで、ツイッターだけだったんで、はい、動画の中でね、もう言わせていただきました。ということで本題なんですけども、まあ、こちらの動画ね、いつも通りの月曜日公開ということで、今週のポケモン GO のイベントまとめがメインになってくるんですけれども、皆様、今週一番重要なのはですね、あいつらの厳選なんですよ。火曜日からあいつらがめちゃくちゃ厳選できるようになるんですよね。はい。これめっちゃ重要です。やはりですね、もう僕もですね、ポケモンたちにはですね、日頃からお世話になっているんですよ。もうレイドとかジムでも使う、PVP でも使われるじゃないですか。非常になんだかんだ今のポケモン GO というゲームにおいては、結構重要な立ち位置になってきているあいつら。はい。が、今週から、いっぱい取れるようになりますと。まあね、皆様すでにお察しな、感じになってると思いますけれども、そいつらのね、お話も含めて、今週のポケモン GO のイベントをまとめを見ていこうと思います。それじゃあ、やっていきましょう。こちらの動画公開日の月曜日なんですけれども、新規のイベントスタートというのはございません。週刊リワードの、受け取りですよね。いや、もう全然関係ないんですけど、僕ずっとね、活動自粛ね、外出自粛をしていたので、マジで移動距離が全然稼げなかったんですけれども、まあ、東京もね、感染者が少なくなってきたということで、ある程度ね、外でこう、活動する時間というのを取るようになってきてからですね、50キロ久しぶりに達成しました。よかった。先週はね、割った卵が、110とかになってたかな。はい。54. 点何キロ歩きました。よかった。やっぱね、ポケモン GO やっててね、この50キロをね、超える日の方がやっぱりこの実装されてからやっぱり多かったわけですよ。これがね、下回ってるっていうのが1年半ずっと続いてて、なんかそれが普通になってたんですよ。あー、もうあれ超える日来ないのかな、東京だと無理なのかなと思ってたのがさ、久しぶりに超えたのがなんかすげー嬉しかった。もう足のね、疲労感みたいなやつもね、なんかすごい幸福でしたね。はい、今週もですね、いっぱい歩こうと思います。はい、11月9日火曜日からスタートするのがですね、光と影イベントですよね。こちら今開催中の光のフェスティバルのまあ、第2弾みたいな感じになります。今デデンネが出現率が上がっていたりだとか、あとは電気タイプですよね、のポケモンもわりかし出るようになっております。ここに対して、ロケット団のイベントがさらに走ってきますという感じで、まあ、ダブルですよね。電気タイプ厳選もできるし、ロケット団もやれるようになるしというのが火曜日からなっております。で、この光と影イベントなんですけれども、まずロケット弾の出現ですよね。これの頻度が高くなります。さらに技マシンスペシャルを使うことで、八つ当たりを忘れさせられるようになるんですよね。この2点非常に重要です。で、今回ゴーロケット弾がですね、まあ、ポケストップ気球から多く出てくるよっていうこと言われているのと、さらにですね、榊も来るんじゃねえかと、そんな感じのこともね、今誠しやかに言われていまして、ワンチャンですね、今回シャドウですね、新規のやつらとかが来る可能性があります。で、今言われているのが、榊がシャドウルギアを連れてくるんじゃないかというようなことが今言われています。まあ、なのでこれの厳選ですよね。まあ、厳選って言っても基本的にその榊が連れてるね、伝説のポケモンっていうのはもうそいつゲットしたら終わりなんで、厳選もクソもないんですけども、これをまず獲得できるのプラスシャドウ厳選っていうのが、火曜日から非常にやりやすくなります。ということで、皆様火曜日以降ですよね、ロケット団積極的にプレイしていきましょう。ロケット団からゲットできるシャドウポケモンですよね。まあ、下っ端も幹部も、榊も全員ね、取れるんですけども、攻撃のですね、本来の種族値や、個体値以上の火力が出るっていうのが、シャドウポケモンの、これ、特徴でございます。で、その代わり耐久力がちょっと下がるんですけども、やはり火力が上がるっていうことはですね、もちろんジム、レイドのね、撃破の時間を短くすることもできますし、PVP でもですね、シャドウポケモンって非常に活躍します。つまり、
どういうプレイヤーさんにとってもですね、シャドウポケモンというのは需要が、あると言えるのではないでしょうか。ということでですね、今回シャドウポケモンですよね、しっかりとゲットしていきましょう。で、このシャドウをゲットしようみたいな話をね、しようと思ったんですけど、これこの動画を撮ってる月曜段階と火曜日で出ているシャドウが完全一致するのか、これまだわからないんですよ。中身ちょっと変わっちゃう可能性普通にあるんで、正直現時点だとこのシャドウが狙い目だよとかっていう話は、ちょっとしにくいんですよね。まあ過去にいたやつらとかで言うと、じゃあ例えばラグラージですよね、が、普通に優秀 PVP で優秀なので、それの進化前たちが、ゲットできるんだったらシャドウでゲットした方がいいよとか、カイリキとかですよね、シャドウワンリキとかがゲットできるんだったらこれはやった方がいいとかっていう風に言えるんですけれども、これに関しては、火曜日からのシャドウの蓋を開けてみてのお話になるかなという風に思います。で、八つ当たりなんですけど、基本的にですね、年に何回かもう八つ当たりを忘れさせられる期間っていうのが、まあ、あるんですよね。まあ、大体5、ロケット弾系のイベントと重ねてね、来るんですけど、今回で、まあ、八つ当たり、まあ、やはりですね、その忘れさせられるやつはバンバン忘れさせた方がいいと思いますが、まあ、これもね、さっきと同じで、こいつらを優先的にやりましょうってなかなか言いにくいんですよね。ただ、基本的にですね、例えば今回、その、榊がじゃ伝説を連れてきましたとか、過去に出てきた伝説系のシャドウとか、これらがですね、もしも八つ当たり忘れさせられてなかったら、これやっといた方がいいですね。こいつらってのはやっぱりその、もうシンプルに使い勝手が良かったりするので。で、ゴーロケット団の下っ端倒すと、ロケットレーダーのパーツもらえるじゃないですか。で、あれ6個集めると、こちら幹部とのバトルに行けるんですけれども、ちょっと前からですね、これレーダーのオンオフっていうのが、やれるようになってるんですよね。これ、幹部と戦いたいのにオフっちゃってるっていう時がたまに起きるので、皆様、これお気をつけください。ロケットレーダーのところアイコンがこう光ってるのか、消えてんのか、これちゃんとね、皆様確認しておきましょう。ロケットレーダーね、個人的にはね、なんかパーツを組んだ状態であれをレーダー1個にしてなんかストックできるようになったらいいなとか思うんですよね。まあ、つまりそのパーツ集めだけするターンをわーって作っといて、で、幹部は今幹部のシャドウそんなに美味しくない、別に厳選したくないから今の時期は使いませんみたいな感じでさ、こうレーダーダメができるようになってくれたら嬉しいなーなんて思うんですけどね。ナイアンティックさんどうですか？やってくれてもいいんですよ。よろしくお願いします。で、ゴーロケットなんて、ポケストップからも来るけど、気球からもね、出てくるじゃないですか。気球のサイクル一応おさらいしましょう。1日4回ですよね。基本的には出てくるタイミングがありまして、0時から5時59分、6時から11時59分、12時から17時59分、18時から23時59分。ということで、0時からまあ6時間刻みで、ロケット団の気球って出てくるよと言われているんですけれども、これ、基本的な時が1日に4回なんですよね。なので、今回の、この光と影イベントが来た時に頻度増える可能性普通にございますので、こまめにねマップチェックしておきましょう。そして火曜日の18時から19時の間はチョンチーのスポットライトアワーです。ランタンね PVP で普通に使われるので、まあそこの厳選という意味でもありがたいですよね。あと色違い持ってない人からしてもね、チョンチー大量出現というのはありがたいのではないでしょうか。で、今回博士に送った時の雨2倍っていうのがあるんですけれども、来週来るコリンクのコミュデーですよね、こっちの方が雨効率いいんですよ。だからここね、ボックス整理チャンスと思いきや罠っぽいんですよね。ただとはいえですよね、来週までもうボックスパンパンでもう無理ですっていう人もいると思うんですよ。コリンクまで待てないっていう方はここでですね整理した方がいいんですけれども、伝説のポケモンだとか、あとはじゃあ例えば卵でしか入手できないとか、入手機会が限られるポケモンっていうのは、今回このチョンチーの時の、ボックス整理ですよねには向かないというか、まあそっちの方がまあちょっとロスが多いので、よくゲットできる、まあ例えばその今の期間中ですよね、この、今の光のフェスティバル中にゲットできるポケモンとかだったら今回送っちゃってもいいのかなというふうに思います。コミュニティデイがですね、雨3倍プラス XL の雨の出現確率も、確か4倍みたいな、そういったイベントになっているので、XL 狙いの、ポケモンですよねと、とにかく雨1個でも欲しいよみたいなやつは、コミュデーに回すべきだと思います。そして火曜日からですね、PVP ですよね、ゴーバトルリーグのリーグ切り替わりです。マスターリーグとマスターリーグプレミアクラシック、そして、投票で選ばれた関東カップですよね、こちらが開催されます。期間は11月の23日までですね。ただこれ関東カップがなんかレート関係ないよみたいなね一文が、なんか
あったっていう話なので、これもしかしたらレート上げたい方は関東カップやっても意味がないということになっちゃうんですかね。そして水曜日18時から19時がレイドアワー、コバルのテラキオン、ビリジオンですね。すでにこの3つのレイドの集まりがですね、ちょっと微妙になってきているのを感じている、この週末だったんですけれども、皆さんはどうでしたかね。特にコバルオンがちょっと集まりが僕は周辺悪かったですね。テラキオンはまあまだまだって感じでしたね。はい。今回ですね、この3匹はね、レイドアワー1回しかないんですよね。ということで、まあ厳選したいという感じの方はここの時間しっかり開けておきましょう。そして日曜日が、光のフェスティバルのイベント終了日となっております。ででんねですよね。こちらの厳選をしようと思っていた方は、まあ、ここまでに、ね、頑張った方がいいと思います。ででんねね、野生だけじゃなくて、レイドとかタスクとか、入手機会いっぱいあるんで、それぞれでですね、しっかりと狙っていきましょう。で、今回レア枠と言われていたダルマッカ、そして人模しなんですけれども、まあ、確かにレアではあるんですけど、1日ポケモン GO を開いていたら、まあ、見る機会は普通にあるぐらいの感じでしたね。最近このレア枠みたいなやつらが、激渋みたいな感じじゃなくなってきてるのが、すごいありがたいなと思います。で、今回、ちょっと個人的にですね、卵割りですよね。まあ、普段通り普通に卵割ってるんですけど、スボミーと、あとエレキッド。この辺が入っている7キロ卵っていうのは、今回やっぱ美味しいなというふうにちょっと感じました。っていうのも、まずベビーですよねっていうのって、普段なかなか厳選できないポケモンではあるんですけれども、その中でも進化後ですよねっていうのが優秀なポケモンっていうのが今回結構含まれていて、まあ今言ったスボミー、エレキッドだったら、まあ普通にレイドジムですよね。この辺でも別に使おうと思えば使えますし、ロコンだったらですね、まあアローラ球根とかの方がね、見られる機会が多いと思うんですけれども、PVP で優秀ですし、チョンチーですよね。まあ、さっきスポットライトアワーもあるので、先ほどでもそこでも話しましたけども、まあランタンが普通に優秀ということで、雨だろうと固体だろうと、まあ普通に取っておいて損はないということなので、しかも卵から生まれるとね、その時点でね、雨っていうまたパワーポロボット結構ね多めにもらえますので、そのこと考えると、実は今回の7キロ卵って美味しいんじゃないかなというふうに、やっぱりちょっとイベント始まって割るようになってから。ちょっと思いましたね。ということで、まあ、今週の日曜日までだったらですね、ここの、卵の中身っていうのを、まあ、このまま行きますので、まあ、今からでもね、ちょっと七玉源泉の方に行ってみてもいいのではないでしょうか。はい、ということで、まあこの辺ですかね、今週のイベント内容ですね。まあ細かいところ拾おうと思ったらまだいろいろあるんですけども、まあ、重要ポイントはこの辺になるのかなというふうに思います。いや、今あれなんですよ、先週リリースされたピクミンブルーム、ピクミンブルームとポケモン GO をですね、今一つのスマホでもうポケモン GO をやりながら裏でピクミンブルームも起動してますみたいな状態をですね、ずっとキープしてるんですよ。今両方ともオンっていう状態がもう先週ピクミンブルーム始まってからずっとやってるんですよね。ただ一点ね、ほんと困ってるのが、朝とかはいいのよ。朝昼とかまだいいのよ。一日ずっとその状態を続けてるとね、やっぱりアプリ両方とも切り替えるわけよ。ポケモン GO をやってる、今ピクミンどうなってるかな、ふわってこうやって見るとですね、ピクミンブルームの方に戻ってもう一回ポケゴー戻ろうと思うとポケゴーの方が落ちてることがあって、これ逆パターンが少ないんですよ。どうやらポケゴーの方が若干落ちやすいっぽくて、いろんな人のやつ聞いててもね、わかんないけどね、全然落ちないって人もまあもちろんいるんですよ。まあ iPhone とかを、だからその前よりもその再起動ですよね、する機会を今増やして、両方とものカウントがちゃんと進むように、日夜こうやってるんですけど、片方だけね、ちょっとしばらく進んでなかったとか、ポケゴーなんだよ、今この距離がダメだったんかい、みたいな、いうなるとね、すっごい残念というか、まあ、ちっちゃくストレスよね。マジで端末増やそうかって今悩んでる。はい。つまり、どういうことかわかりますよね。まあまあ、ピクミンブルームハマってます。いや、おかしいな。俺、こんなになんかピクミンブルームなんかがっつり、ちょっと、やるとは思ってなかったのよ、僕自身が。多分ね、今週ピクミンブルームの動画が上がります。また別で。結構ね、やってみた感想なんですけど、わかりにくい、最初が。うん。仕様がちょっと、
と分かりにくい。で、結局、これってどうしたらいいのみたいなものがざっくりわかるけど、なんかよくわからないままプレイできちゃうんで、そのままの人も結構いると思うんですよね。今週中にですね、ちょっとポケモン GO の合間にですね、ポケモン GO も上がったけど、ピクミンも今日あるよみたいな感じの日が、来ると思いますので、まあちょっとお待ちいただければなというふうに思います。なんかですね、そっち関連でこういう動画ちょっと見たいんですけど、みたいなご要望とかあればよかったらコメント欄の方にいただければなというふうに思います。はい、ということで今回はこの辺で終わろうと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。私はまだツイッター、インスタグラムやっております。よかったらフォローお願いします。山田ゲームチャンネル、サブチャンネル、ポンタのチャンネルございます。気になる方はこちらもチャンネル登録よろしくお願いします。山チャンネルメンバーシップスタートいたしました。限定コンテンツございます。気になる方チェックしてみてください。それじゃあまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。